ボンジョルナ・トゥッティ、イタリアガイド、ミメです。20年イタリアに住んで分かった。良かったこと3つと最悪なこと3つという動画を本日皆様にご紹介したいと思います。イタリアガイド・ミメはイタリアに住んでもうすでに24年目となります。これからイタリア旅行に行こうかな、イタリア留学しようかな、それともイタリアに移住しようかな、それともイタリアの転勤が決まったという方にぜひ聞いていただきたい、このイタリアの住むことのデメリットそしてメリットを皆様にもお伝えすることによって、あらかじめここイタリアに来る心の準備、イタリアってこんなところもあるんだな、結構イタリアのですね観光雑誌とか留学雑誌いいことばっかりしか書いてませんよね。しかしもちろんいいこともあれば同じぐらい悪いこともあるんです。人生ってそんなもんですよね。それを皆様に本日告白したいと思います。そして本日この動画の最後に、実際に私イタリアミメがいろんなね留学先、あの移住先がある中でどうしてイタリアに決めたのかというその理由を告白してしまいたいと思いますので、ぜひ本日この動画最後までご覧くださいませ。私イタリアガイドミメの動画では、このようなイタリアの生情報、便利な情報、そして1週間に1回の生ライブ、こちらイタリア現地からお届けしております。まだチャンネル登録していないという皆様はぜひチャンネル登録といいねをお待ちしております。そして私イタリアガイドミメのこの概要欄からは、私が運営いたしますイタリア観光ガイド、完全プライベートガイドサービスやイタリア語完全プライベートオンラインレッスンなどもやっております。ぜひ気になる方そちらチェックしてみてくださいね。そしてイタリア旅行 200% 満喫できる無料資料というのもお届けしておりますので、ぜひそちらもクリックしてご覧ください。それではいよいよこのデメリット、メリットをお話ししたいと思います。イタリアに20年以上住んで、ここの国のいいところ、悪いところ、本日はいいところってどこにでも載ってると思うので、まずは私自身が思った悪いところ、デメリット3つから発表していきたいと思います。まず1つ目、イタリア経済的に最悪です。ご存知の通りイタリアものすごいまず失業率が高いことで知られています。なんと2021年去年のデータ、日本が 2.85% に対しイタリアは約3倍以上 9.85%、 かなり失業率が高いのと、消費税 22%、なんと所得税は平均 50%、 ものすごい税金が高いのにもかかわらず国民へのリターンは少ない。だから北欧とかね、ものすごい税金高いけれども年金ですとかこう生活へのですね国民へのリターンがすごい高いので OK じゃないですか、税金今払ってても後でねリターンがあるよと。ところがイタリア全然年金ももうほぼ底を尽きているし、もう全く見返りがない。そういったところはやはり日本に比べても他のヨーロッパ諸国と比べてもちょっとデメリットかなと思っております。イタリアのデメリット2、イタリアの役所の手続き、銀行の手続きはハテナが未だに多すぎることです。やはりねもう日本は昔からもう市役所に行くとともうすぐに手続きが終わって明瞭会計ってなっておりますよね。ところがイタリアは私が来た98年から今の2022年になってももう全てのものがハテナという感じなんですよね。その一つに役所なんですけれども、今ね全部オンラインでやっとアポイント取ることになったんですよ。おお素晴らしい、オンラインなんだと思って、昨日ですね私の身分証明書を
新しく更新しようと思って見たんです。10月まで秋一切ありません。今8月ですよ。で、秋がないの？秋がない場合はその10月になってからもう一度チャレンジしてください。じゃあ身分証明書の更新できないの？と言って、ちょっとね、市役所で働いている親戚を持つ友達に連絡したら、あ、じゃあミメ、私の、知り合いが取ってくれるから大丈夫よ。コネがないとこの国どうしようもないというですね、もうコネさえあれば何とでもなる、コネがなければもうあなたは身分証明書も更新できない、相変わらずコネの世界、ね、政治家とやはり身分のいい方が全てそういったメリットを持っていて、もう全くコネもないし、もうお金もないしという方はこの国は終わりだ、悪いことをするしかないということで、やはりこういった家の強盗ですとかね、銀行の入る強盗ですとか、お店に拳銃持って入ってきて金くれっていう犯罪がやまないのもそういった理由があるのかなと思っております。デメリット3つ目、やっぱり適当なところ、ルーズすぎるところです。やはり適当でアバウトでイタリアらしいよというメリットでもあるし、実は行き過ぎるとデメリットに感じる方は特に私たちのような日本人では多いと思います。前も言ったようにですね、イタリアでは5分前行動じゃなくて5分後行動、まあ、5分後に行ったら前の方のアポイントに失礼じゃないよっていう概念なんですが、5分じゃなくて40分とかの遅れ、それが電車でも友達でもなんかのミーティングでも40分ぐらいはイタリアでは当たり前なんだよという考えなんですね。やっぱりこちらも急いでたり、例えば私自身ではなく日本のお客様のアテンドとかしてると、もう日本のお客様カリッカリしていて、それをですね、まあ、イタリアなのでアバウトなんですよって言ってる私がなんかイタリア人を代表しているみたいで、すごくちょっとやりにくいなというところはあります。で、遅れてくるその都合もですね、なんかこう事故があったんだとかそうじゃなくて、いやちょっと寝坊しちゃってさ、言わなくていいのにっていう適当さ、遅れるとかはこちらのイタリアに住んでいるともうだんだん慣れてきてしまうものなんですが、それより何より私がまだ納得いかないのが、例えばですね、家の改装とかするじゃないですか、ね、その工事にかかる市役所への書類、それがもう市役所がもういっぱいで人もいなくって、みんなコロナにかかってて6ヶ月かかるとか、書類でですよ、6ヶ月何も工事もできないでいる、もう6ヶ月が最短ですっていうことは1年とか1年半とか、私も人生過去にですね、結局家の修復10年以上待たされたことがあります。結局諦めましたけれども、すごくルーズな適当な部分がイタリアにはあるということを皆様に最初にお伝えいたしました。次はイタリアのメリット、いいところもねいっぱいあるんですよね。ので、まず悪いところを言ったら次はいいところをご案内したいと思います。まずいいところ1、やはりイタリアに住んでいるとイタリアの街本当に美しくて綺麗で食べ物が美味しいというのはやはり皆様もご存知だとは思います。もうね、食べ物美味しすぎてちょっと太りすぎてしまうというデメリットもありますが、何よりもヨーロッパの中でも世界の中でもイタリア料理っていうのは人気の一つですよね。ですからどこの町に行っても、北から南まで島に行ってもお料理は美味しいです。そして本当に山も湖も海もこういった芸術の町も、町を歩いているだけで本当に素敵な国なんですよね。もう世界で最も世界遺産が多い国でございますのでね。なのでもうこの国の雰囲気、イタリアでしかないやはりこのメリットというのは、美食の街で芸術の街、そして世界遺産が最も多い国というのがメリット一番に挙げられるものだと思います。イタリアに住むメリット2、やはりイタリア人のオープンさ、温かさ、
そして知らない人でも何でもすぐに話したり、とってもフレンドリーなことです。やはりですね、日本人の方、知らない人には声をかけちゃいけないよというふうに私たち育てられてますよね。ところがこの国はもう、なんか困ったことがあったらもう誰でも彼でも助けようっていうふうに、意外とおせっかいなところもたくさんあるんですけれども、意外とバスの中でね、いろんな人生話をしたりですとか、例えば友達と出かけても全然知らない人でもすぐに意気投合して、みんなでまた次の時一緒に飲みに行ったりとか、やっぱりこういったオープンな陽気なイタリア人、こういった人たちがイタリアに住んでいる、まあ、ルーズなところとかね、悪いところもあるんですが、憎めないイタリア人がいるというのは、やはりこの国のメリットの一つだと思います。最後、イタリアの住むことのメリット3、自分らしく生きることのできる国です。やはりですね、こうイタリアというのはもともとカトリックの精神がありまして、結構ね、個人主義であるんですよね。人も大切にしなきゃいけないけども、もっと自分を大切にすることが大切ですから、自分を隠して人に合わせるという、日本のようなね、みんなこう出る杭は打たれるという習慣ではなく、どんどん出ないと下に下がって見れなくなるという主義なんです。なので自分は好きな格好をしていいし、好きに振る舞っていいし、人がおかしいと思ったらすぐにそれおかしいよということができるので、自分を隠さずに、周りと協調せずにいられるというのが、やはりこの国の自由に生きることのできる、そして自分らしく隠さないでいることのできるというメリットです。いかがでしたでしょうか。このイタリアに20年住んで分かった3つのデメリット、そして3つのメリットというのをお話しいたしました。この動画の最後に、私イタリアガイドミメが1998年、もうたくさんね、留学場所ってあったんですが、なぜここイタリアにしたのかという理由、そして留学からなぜ移住になったのかという理由を最後に皆様に告白したいと思います。実は私、もともとインテリアデザインの会社で働いていたんですけれども、大学はね、経済経営だったので、あ、ちょっとこのインテリアデザインとか建築内装の学校に行きたいなと働きながら思っていました、スキルアップのために。で、思っていたのが、英語が割と話すことができたので、もうアメリカに行こうと、もうそしたらね、語学の障害もあまりないし、もうアメリカに行こうと思ってたんですけれども、イタリアだって旅行でも行ったことがなかったし、全くイタリアっつったらパスタ、ピッツァ、本当にそれぐらいの知識だったんですね。チャオぐらいしか知らなかった。そんな私がなぜイタリアに決めたのかというと、ある時ですね、インテリアを納品したお客様からクレームの電話がありました。そのお客様に納品したイタリア製のこの左右対称のですね、玄関に飾る照明が左右全然違う、ね、1.5 センチくらい高さが違う、並べてみてそういうふうに思う、だからこれはもうクレーム、返品したいということでクレームがあったので、すぐにですね、納品納入会社さんに連絡したんです。どういうことですかって、これもう返品、返金になりますと言ったら、その担当の方がですね、ミメさん、ミメさんの手を見てください、右手と左手違うでしょ、ちょっとは全く同じ手の人なんていないでしょ、このイタリア製のランプはメイドインイタリー、ハンドメイド、職人さんが作ったものなんだ、だから左右一緒なんて言ったら機械で作ってるんだからそれは嘘になるでしょ、人間の手で作ったものなんだから当たり前ですよとバシッと言われてしまったのに、すごく感銘を受けたんですね。イタリアってそんな国なんだと思いまして、もうガラッと変更して、アメリカ留学からイタリアのインテリアの学校、フィレンツェのアカデミアカッピエロというところに2年間専門学校で留学することになったというきっかけです。全くイタリア語の知識もなく、営業のね、仕事をしながら約1年かかって独学でイタリア語を勉強して、文法はですね、頭に叩きつけて
なんかやっぱりイタリアン来ましたが、やっぱりね、本に書いてあることとこちらの喋る言葉全然違うんですよ。もう訛りが多いし、もうフィレンツェハイワフワとか喋るし、もう最初は大変でしたが、まあ、今ではもうイタリアにすっかり馴染んでしまっている2名となります。で、最後になぜ留学ね、2年間で日本に帰るつもりだったのにイタリアにも24年も住み込んでいるのかというと、アモーレ、多分ね、イタリア在住の皆さんほとんどそうだと思うんですが、うちの主人と出会ってしまって、そのまま結婚、そして今現在家族とともにフィレンツェに住むという理由になっております。ということで、本日も皆様、私のこの動画最後までご覧いただきましてありがとうございます。また次の動画でお会いいたしましょう。アリベデッチ、アラプロシマ、チョウチョウ。